一応チュン。絶対見た、絶対今この人後ろに下がって顔小さい、してねえよそう、同じところまで、ね、同じ分かった分かった、はい、いただきます、いただきます、ジュースで乾杯、オレンジジュースです。あ、そう、なんか生絞りバージョンだって。え、今日は以前インスタで恋愛相談と夜の相談があればくださいって言ったやつを答えていきたいと思います。食べながら、はーい。割と質問来てたよ、なんか何件か分かんないけどめちゃめちゃ来てたけど、結構同じ悩みが多かった。あー、じゃあ結構絞られてはくる感じ。うん、いやー、レッツゴー。男性の下の毛はどこまで処理するべきなのでしょうか。整えてればいいと思う、あってもなくても。そうね、うん、全然まっさらなくてもいいし、あっても整えてればいいと思う。なんか前提がもう処理する前提なのであれば、あ、うん、絶対自己処理ダメだよね。え、アレンさんってさ、あったっけ。あれはある、手前はある。うん、やってもある。なんか、なんて言ったらいいの、あの、わっさーってなんないようにギャングルに、うん、なんないようにみたいなのはあるけど、でもあとあれだよね、その VAO じゃん、うんうんうん、愛とかそこら辺はもうちゃんとやってる。まあそうだよね。 V とかは、うーん、 O とかもやっててほしいですね。あ、そうだね、確かにそこはやってほしいかも次、最近付き合った彼女がセックスの経験が一度しかなく、前儀なしでやられてまだ怖いと言っています。あ、トラウマ、トラウマかな。はあ、そりゃ怖いね。あ、どうしたらいいかみたいな、うん、彼氏優しいね。優しいよね。優しい優しい、うん、素敵。え、素敵な前儀をしてあげたらいいと思う。とかね、うん、なんかもう合わせてあげるしかないんじゃない、もうここまで来ると。そうですね、とにかく優しく、うん、合わせてあげてね、いいものだと思っていただけるよう頑張る。それで彼女さんがなんかやっぱ怖いみたいになったら、もうそこで止めてあげればいい。あ、そうね、ちゃんとやめてあげると、うん、もう優しくて素敵ね、マジで優しい。考えてるよね、彼女さん。素晴らしいです、絶対うまくいくよ。うん、その気持ち忘れないでください。で、前に付き合ってた彼女に振られてから恋愛に奥手になっています、どうしたらいいでしょうか。なんかさ、そういうレベルでさ、うん、その時点でさ、ちゃんと恋愛してて偉いなって思う。あ、そうか、ちゃんと好きだったんだなって感じじゃない、うん、そうそうそう、ちゃんと引きずってるってすごい素敵だなとか思っちゃうんだけど、うん、辛いけどね。なんだっけ悩み彼女に振られてから奥手になったんでしょ。しつこいとか言われたのかな、熱量がとか言われちゃったのかな。ってなると確かに怖くなっちゃうよね。怖いね、思いとかみたいな感じでしょ。一番傷つくな、思いって言われたら。やむよね。やむ。やむ？やむ。え、私、重くないって言う。え、みたいな。え、全然なんか、え、考えて、みたいな。え、じゃあ、重いんだとしても、うん、軽いより良くないみたいな。あ、まあ、そうだね。圧。軽いより絶対良くないじゃん。それはそう。え、それはそうじゃん。うん。だから、もし言われたんだとしてもいいと思うし、その解決策、個人的に、みんながみんなそうじゃないから絶対そのままでいいと思う。うん、別に今まで通りでいいと思う。奥手になる必要はないよね。うん、なんか恋愛怖いとかってなるかもしんないけど、うん、人を好きになれるってめっちゃ素敵じゃね。確かに。はい、次。はい、付き合って2ヶ月の彼女とお泊まりしても営み的なことしてないんですけど大丈夫でしょうか。2ヶ月、うん、これ続きだよね。相手のことが大事だからしたい気持ちもあるけど、うん、なかなか手を出せません。はい、どうぞ。手を出さないイコール大事じゃない、大事ではない。なんでそれが大事になるの。うん、じゃあ別に付き合って、うん、今日付き合いました、そこで夜の営みしました、それが大事じゃないんですかって話じゃない。え、そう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 、とか付き合う前にいたしました、それが大事じゃないとは言えなくないっていう。大丈夫でしょうかって、なんか分かんないけど、なんかその感じ
委ねてるよね。相手も何も言ってこないし、うん、まあ大丈夫なのかなみたいな言ってみたの。うん、なんか相手に委ねちゃってないそれ。いや、そうっすね。はい、そうっす。普通に考えてさ、夜の営みなんかさ、男がリードしなさいよ。そう、あ、そのリードって、うん、リードって履き違えてほしくないのが、さ、あのやたらとこう、じゃあ自分ばっかりがこう女の子はってやるとかじゃない、うんうんうん、っていう意味で履き違えないでほしいっていうのはあるんだけど、伝わったかな、伝わったかな。でもさ、な、確かにそうね。わかる。でもわかりやすいと思うよ。そうそうそう、うん、そのいわゆる攻め受けみたいなとかさ、攻め攻められるみたいな構図イコールリードとかじゃないから、そういう雰囲気に持っていくのは多分男の人の方がいいという、うん、いいっていうか、なんだろう、なんかいいというか、まあそういう女性の方がいけないみたいなのがやっぱやだやだ多いから、うん、やっぱ多いから言ってあげた方が、そうそうそう、でそっからは2人でさ、仲良くやっていけばいいじゃん。女、うん、の子もなんかすんごい求められてるから大事にされてないかもって意外と思わないですよ、うん、むしろ抱かれないんだけどって思う女結構多い説。次、友達の旦那さんが育休取得したのに、はい、家でぐうたらしてるばっかで何言ってもダメらしいです。あー、よくないね。よくないよ。よくないね。よくないね。カツ入れないよね。私が、なんか普通にサボってて出せんだけど。え、育休取ってんのか。うん、どうしよう。モラハラじゃね。もはや、もはや一種のね。お母さんに言う、向こうの。あ、言うかも。私だったら絶対言う、うん、言った方がいい。絶対もう両親に伝えちゃって、うん、言った方がいいかもしんない。マジで何もしてくれないんですよねって。それが一番いいかも。うん、次56歳既婚リマニーばかりです。コナンさんごめんなさい。どうぞいっぱい抜いてください。でもたまにはコナンにもどうですか。相手がたまらんってなる夜のお誘い方法があったらお聞きしたいです。どういうこと。女目線でってことか。女目線だと思う。お誘い流れで始まるもんだから誘い文句はないよね。ないと思う、うん、だから自然な流れを作ることだと思う、動線を。だからあれじゃん、さっきのさ、付き合って2ヶ月の子もさ、うんうん、そうじゃない、うん、あーそうね、誘い方っていうかね、かその大丈夫ですかみたいな言うけど、まあもし本当に誘うってなったらもう完全に雰囲気をうまく作るしかないから、うん、どっか泊まりに行くとか。あーそうそうそう、そしたら自然的に結構そういう流れになるから、なんか外泊したらいいと思う、うん。好きな子から忙しいと言われて2週間連絡返ってきません。で、あ、終わり。やめましょう。マジでやめた方がいい。これもう言うまでもない。 100% 叶わない恋は時間の無駄でしょうか。いいえ、即答でした。次行きます。いいえだと思うよ私は。まあ何事もね、無駄な経験はないからね。でもこの人さっき無駄って言ってましたよ。ちょっとなんで 100% なんだったら私は無駄って思っちゃう。確かに可能性がないんだもんね。五分五分とかだったらまだ分かんない。確かにそれはそうかも。例えばさ、既婚者に恋しましたとかだったら絶対的に時間の無駄じゃん。それは無駄、叶わないし。それは無駄。次、女の子の日の彼女への接し方。私反対にすごい、はーい、私すごい辛い人なんですよ。痛い。痛い、お腹痛い、腰痛い、腰眠たい、眠い、体が重たい、地獄地獄って感じなんですけど、そんなフルコンボなの。フルコンボだと思う、だと思うって感じなんですけど、ね、これ雪見大福なわけあるか。チーズだった。どうして分かったらいいですか。でも何も言わない方がいいかな。大丈夫みたいなこと言われて、うん、なんかどこが大丈夫やねんみたいなこと言っちゃったの。普通に考えてください皆さん。
なんで頭から一生血が垂れ流れ続けてたらみんな心配するのにさ、見えないところだったらみんな心配しないの。なあ、なんでさあ血出てにずっとおむつ履くんだよ。うわ、大丈夫？大丈夫ではない。かげなあさん大好きです。包茎でも抱いてくれますか？火星なら抱きます。神聖なら、神聖なら病院こちらまでこちらまで。それは衛生的に大事なので、女性声を揃えてみんなの声を大にしています。直してあげてください。妻とのエチエチがマンネリしてきました。レスになりかけててマジで悩んでます。わかんない、なんかさ、こういうのってさ、ちょっとさ、女性がどうあるかじゃない。それでどっちなの、女性が求めてきてないかもしれないから、実は俺もしたいんだけどできなくてマンネリになってるのか、お互いとももうしてるんだけどなんとなくちょっと楽しくないよねみたいな感じなのか、うん、どうなんだろうね。相手がしたくないって言うんだったらそこにも問題あると思う。だからなんかマンネリに関して女性が求めてなくてっていうことに対しても私的に、いや頑張らなきゃいけなくないって思っちゃう。お互いの関係をよくいるためには何かしらを頑張らなくちゃいけないわけじゃん。だったらそれはマンネリ化防止にもそんなに求めてなくても でもどっか頑張ってあげた方がよくない。あ、お互いで話し合って歩み寄るしかないですかね。まあというか、あの夫婦生活も絶対セックスが全てじゃないと思うので、あの常日頃から奥様のことを大事にしてあげてください。レスになろうが、ごめん、それは本当に本当その通りすぎて眠れません。次、あ、逆じゃね。何、誘っても旦那がすぐ寝てしまいなかなか行為に移せません。どうしたらやる気になってくれますかね。だからちょっとタイミング変えてみるとかは、なんていうの、あ、寝る前じゃなくてとか、その確かに休みの日とか、休みの日とか、うん、そういう時とかはいかがですかね。ね、確かに、うん、寝れない状況の時でもそうじゃない、多分仕事終わりってことでしょ、つまり、うん、とかのパターンが多いのかもしれないからさ、うんうんうん、とりあえず寝るタイミングじゃない時にやってて、そうそうそう、違ったらもうやっぱ話し合いですとか、休みの日にこうね、夫婦見せらずでデートして帰ってきた後とかだったらそれは旦那も疲れて寝るわよ。確かにって思うから、朝誘ってみよう、あの寝起きにしようぜ。そうそうそう、あれ嬉しいから多分、知らんけど、分かんないけど、されたことないからね分かんないけど。次、好きだった幼なじみに彼氏ができて辛いです。うん、幸せ壊したくないから略奪はしたくないけど、てんてんてん、あの本当にあなた自身のために言うと絶対絶対に略奪をしないでほしい。本当にしちゃったら取り返しつかないと思う。本当にめっちゃ極端になるけど全部失うよ。すごい、不倫と同じだ。うん、不倫と同じな感じになると思う。あ、多分自分も幸せになんないよ、それ最終的にね。うん、絶対、確かに絶対女の子が泣く姿を一回も見なきゃいけなくなるわけじゃん。何、泣きそうなの？おい、喉がちょっと、すいません、感情移りすごいな。違う違う違う、なんかちょっとなんか酒焼けみたいな喉してるんで、ごめんなさい。よかったです。4年セックスレスです。おっぱい触りたいです。レスの話多くない？おっぱい触りたいです。おっぱい、密度の高いおっぱい、ええやろ。ありがとうございます。柔らかいね。ありがとうございます。おじさんみたいなこと言っちゃった。そうそう、あ、ここがおすすめです。おすすめ。失礼します。ここですね。あ、ここいいっすね。ここいいっすね。次。はい、ずりをしてと頼んでもやり方わからないって言われます。コツを教えてください。ありますか、コツ。コツ？気になる。新井流のコツ知りたい。素人の子に教えるんだから。確かにわかんなくないし、ちょっと初心に帰ろう。一回カメラ外でやっていい。おっぱいで挟むのって難しいんですよ。そうだよ。そう。結構無理があるんだよ。結構でかくないと無理。おっぱいがね。え、もう最低 G じゃないと思う。実際難なくできるの。難なくやるのは本当そう。こういかにその、うん、棒の安定化を測るかじゃない、結局。安定化を測る。今これを聞いてもみんな肌。はってな感じだよね。安定化を測る、さ、わかるでしょ、こうあったらさ、ここベスポジってこと、ベスポジもだけどさ、こうあったとしてさ、ここさ、こうあるじゃん、ここら辺ちょっと実際はこう持ってない、ああってこと、
いいのかな。まあいいか。まあそれは別に多分それは大丈夫だ、うん、なんかあれなんですよ、 V の撮影って挟んでも出るじゃないですか、ギョって。それをね防ぐためにこうやって持つ手のここら辺でちょっとこうやって支えちゃってるんですよ。そう、実際はね、言ってること分かる。こうやって谷まで隠れてるんだけど、でもこれって男性も行きやすいんだよね。そうそうそう、実質ちょっと指だから、だからそれをやるとまずとてもいい。そうそうそう、初心者向きかもしれない。そう、初心者向きは指でこう掴んであげる、でこうやって谷まで隠すことですね。そうそう、ちょっとパイ釣りしづらい胸ではあるから、あれね、しやすいしづらいがあるんですよ。そうそうそう、だから私たちの作品を見ると分かるんだけど、多分新井さんのおっぱいは多分しづらい、プルンみたいな、プルンバイーンみたいなって挟めないのよでも私みたいなトロトロっとしたやつだと多分挟めるのよ。そう、あのこれはおっぱいの個体差、ふわふわ感とか向き不向きのおっぱいですね。そう、向いてるおっぱい、向いてないおっぱいなんですよ。みんないっぱい悩んでる様子でした。悩んでるんだね、解決できてるのかな。いや悩む人は多分男性って相談しないんじゃない。あーなるほどね。で女の子もやっぱいざ相談する相手がいないって全然いっぱいいるんだと思うわ。いつでも相談してきてくださいね。役に立ったと、や役に立っててほしいですね。まあ誰かしらには刺さってるまあいいな、誰かに刺され。お腹いっぱい、わかる、結構食べてよ。思ったより食べてる、ずっと食べてたからね本当にずっと食べながらいたから美味しくて、でもいつも食べながら喋ってるもんね。ご飯ですか、役に立ちましたでしょうか。気づいたでしょ、あんまり恋愛っていう恋愛相談はないです、うん、そうっすね、まあ、そうですよ、こうエロい女たちにはそんな相談はそんな来ないですよ。まあエロい女、ピュアな相談も待ってますよ。ピュアな話させてください。ピュアな話も待ってるので、お願いします。ぜひ皆さんの解決につながりますように。さあ最後までご覧いただきありがとうございました。ありがとうございました。チャンネル登録と高評価よろしくお願いします。お願いします。もし次何かやってほしい、二人にやってほしいことがあったらコメントしてください。お願いします、はい、じゃあフルーツを食べるのでさようなら。